はい、どうもこんにちは、こんばんは。今回ね、デッキ紹介やっていきたいと思います。約1年ぶりぐらいの、ダゴンデッキ、はい、を動画にしていきたいと思います。まあ、マックスで、マックスのガンスリンガーでね、15年のやつなんですけど、そちらで使ってデッキ紹介をしたのが、最後になってますね。久しぶりにね、コメントをいただいたんで、撮影していきます。まあ、ご覧の通りダゴンデッキ、僕の構築はこんな感じで、13種類3枚ずつが39枚と、プラスこの、紹介が1枚の合計40枚のデッキ構築になってます。まあ、まず中身の方が、相手のデッキを削る、まあ、メインのアタッカーのダゴンが3枚で、さらにメインステップで削るオライオンですね。オライオンが3枚入ってます。アタック時10枚、ここが出た時12枚破壊する、まあ、メインのアタッカーが2枚、2種類ですね。こちらでデッキ破壊していきます。で、他に、スピリットが、ダゴンのスピリット、召喚条件のスピリット1体以上ですかね、青のスピリット1体以上を満たすための、スピリットカードがここ4種類ですね。ゼロコスが、3種類3枚と、診断のグリズラッシュですね、はい、手札から捨てられた時に、まあ、場に出てくるよっていうスピリットになってます。まあ、青のマジックカードでね、3枚、ドローして2枚捨てるカードと2枚ドローして1枚捨てるカードがあるんで、まあ、ここの捨てる、カードでこのグリズラッシュを墓地に送って、まあ、グリズラッシュが出てきて次のターンとかそのターンの、ダゴンの召喚状況を満たすようになってます。で、他のゼロコストが、まあ、メカニック講義はスピリットソウル青で、まあ、ダゴンの軽減用と、他2枚が、まあ、コナミ同士と、緑鳥同士が入ってます。まあ、動詞なんで、マントラドローのね、メイン効果の、まあ、手札捨てる枚数マイナス1を狙うために、まあ、動詞の、ゼロコストが、2種類とメカニック攻撃が1枚になってます。で、他が、ここがダゴンを引くためのカードですね。ストロングドロー3、マントラドローでスワローテイル、紹介、10枚ですね、はい、10枚手札入れ替えカードが10枚入ってます。で、そして巨岩の森もね、レベル2でエンドステップに2ドローできるんで、まあ、巨岩の森も、ドローカードとして、3枚入ってます。で、あとはトラッシュ封じが持ってるんで、まあ、相手のワンコマとか、まあ、デッキから墓地に送られた時に、まあ、デッキ破壊できなくする用系の、トラッシュで発動する効果を無効にするための、巨岩の森、が3枚です。で、あとは相手の攻撃を止める、はい、防御札としてこの白鳥防壁3枚と、白長巣ですね。まあ、こっちがゼロコストが多いんで、まあ、ここら辺が破壊された時に、まあ、白長巣で、まあ、一旦リセットして、まあ、次のターンに、まあ、ダゴンとかオライオンで決めに行く感じになってます。で、あとはこのオフィンズグローブ、オフィングローブですね、はい、オフィングローブ、4コス3軽減ですね。相手の合体していないスピリットをアタックするときに、1コスト払わないとアタックできないよっていう、はい、カードになってます。まあ、最近なんか騎馬魔人とかね、同じなんで入ってるんですけど、騎馬魔人とか暇人とか、あそこら辺の低コスに合体してくる系のイマジンブレイブがあるんで、こことどうするかなっていう感じなんですが、まあ、相手のアタックを抑制させるための、3枚ですね。まあ、ここら辺はあのダブルシンボルのね、手札、保護のなんだろう、ネクサス、はい、名前忘れましたけど、あのダブルシンボルでのネクサスでいいと思うんですけど、まあ、とりあえず今のところは、このオフィングローブにしてます。はい、まあ、今後ここら辺変えるかもしれないですね。っていう構築になってます。まあ、分かりやすく言うと、まあ、デッキ破壊するカードと、ダゴンの召喚条件満たすスピリットで、ダゴンを引くドローカードと防御カードの、構築になってます。まあ、本当は何だろうね、炎魔人とかね、バースト破壊するカードがあるんで、まあ、手札から打てる4コストの白のアタックステップ止める系の、なんだろう、絶好標準的なやつにこの白流すとか、もしかしたら変えてもいいんだろうけど、はい、今のところはこんな感じですね。はい、ということで今回は、ダゴンデッキの、紹介でした。次回はね、なんだろう、増殖かな、はい、あちらをやっていきたいと思います。はい、今回はご視聴ありがとうございました。